おはようございます。ただいまより株式会社ブレインワークス主催第3回ブレインワーケーション愛用シニアズジャパン牧代表を囲む会オンライン座談会を開催いたします。本日のモデレーターは私ブレインワークス梅里直子が担当いたします。どうぞよろしくお願いいたします。本日は一般社団法人愛用シニアズジャパン代表理事牧武様を中心に幅広い世代の素敵な皆様をパネリストにお迎えをしてお送りいたします。本日のファシリテーターは株式会社ブレインワークス代表取締役近藤昇でございます。早速ではございますが近藤からご挨拶をさせていただきましてワーケーションを開始してまいります。それではよろしくお願いいたします。皆さん、おはようございます。ブレインワークスの近藤昇でございます。今日は第3回ブレインワーケーションということでですね、もういつも仲良くさせていただいております、牧武さんに、来ていただいてます。まあ、過去迎えと言ったらなんか忍ぶ会みたいになっちゃいますが、牧さん自身がいろんな、方々と、この日本の高齢化社会の大きな課題を解決するためにですね、日々活動されて、いろいろつながっていくということでされてます。で、今日は、まあ、いろんなパネリストの方々が参加もいただいてまして、まあ、世代間を超えてね、つながっていくということができればなと思ってます。70代の方だけがいらっしゃらなくて、微妙なところはあるんですけど、20代から60代まで幅広く、老若男女、まあ、ブレインワークスは老若男女多国籍なんですけど、今日はまだ多国籍ではございませんが、老若男女ということでお越しいただいております。後ほど皆さんに自己紹介をしていただきたいと思いますが、まあ私は牧さんと長い間お付き合いさせていただいてて、すごくこう、なんていうんですかね、影響をもちろん受けてるんですけど、頭の中にこう染みついてしまった感覚があるんですけどね、この未来の記憶の箱という、これは牧さんがおっしゃったというよりも、私がたまたま見つけて、こうシニアの活躍の場をご支援したり、なんかお手伝いする中でですね、やっぱりその何歳になっても元気なお方というのは、まあ、昔のことももちろん大事なんですけど、とにかく先のことをね、お話しされる人が多いなと思ってて、この本を読んでるときにね、これ前書きに書いてるんですけど、未来の記憶の箱は大きいことだっていうふうになってて、まあこの、もともとはこの未来記憶という本があったりするんですけどね。やっぱりマキさんは本当にその、未来の話をかなりというか、まあ飲んでても何してても多いんですよね。だからその過去の話をされることもあまりなく、こちらが聞かない限りおっしゃらないので、まあとても素敵だなと思って、私もそういう、まあ生き方というかね、シニアになりたいなと思ってます。で、マキさんは、まあ私たちとも本も作っていただいたり、いろいろご活躍をいただいてます。まあもともとのきっかけは、もう5年近くなりますけど、もし波平が77歳だったらっていう本を作ってですね。で、その次の、まあ、企画として、もし77歳以上の波平が77人集まったらと、この本を作るときにですね、まあ77人集まるのは大変で、まあ当社の、幹部がですね、インターネットで牧さんと巡り合ったんですね。で、牧さんは本当にもう IT のエキスパートでもおられるし、で、かつ、ね、精力的に現役でいろんなこう、ご自身のことだけじゃなくてね、社会のことを変えようとされてると思うんですね。で、一度ベトナムに、まあ、ごめんなさい。二回来ていただいたことがあるんですけど、ベトナムの南の関東というね、ベトナム5番目の町で、ビジネスカンファレンスをした時の交流会で、マキさんにこう、その乾杯のね、挨拶をしていただいて、その時のもうベトナム人の驚いた顔がね、未だに忘れられないですね。一つはマキさんが IT のご専門であるという話と、やっぱり何を言ってもそのマキさんのご年齢で、まあ、ベトナムとはやっぱり感覚的に10歳ぐらいのその、
まあ、平均寿命っていうのももちろんありますけど、マキさんのこのお元気さと前向きさと、そのしかも IT の達人であるというね、このマキさんのこの驚きというか、この感動というか、これは世界にも通用するなと勝手に思っております。はい、ということで、早速ですね、マキさんにご登場いただいて、パネリストの方々にもご登場いただきたいと思います。はい、皆さん、参加よろしくお願いいたします。まだです、はい、山田さん、つながってます？大丈夫ですね。はい、皆さん、おはようございます。よろしくお願いいたします。おはようございます。まあ、発問会でもないし、座談会でもなく、もう、好き勝手なんかお話をして、もし揉め事が生じた場合は、私の責任において、収めさせていただきますので。で、まず、牧武さんから、自己紹介ということで、よろしくお願いします。はい、近藤さん、ありがとうございます。皆さん、おはようございます。今日はこういう機会を与えていただきましてですね、まあ、大変嬉しく思っております。なかなかですね、世代を超えての話があるようでないんですよね、そういう機会っていうのは、特にシニアになってくると、そんなにちょくちょくあるわけではない。で、まあ、しかしですね、すごい世の中すごいもので、こうやってネットでつながる、あっという間に世界中にこう 分散している人たち、年代差を超えてですね、つながる、こういう社会が来たということが、本当にまあ、この年になって大感動でございます。私今、このあと10日ほどで84歳になるわけですけど。すごいですね。私がですね、こういう今に至る、経過っていうのは、まあ、いろんなきっかけがあったんですけども、私は60歳の時にリタイア、フルタイムをリタイアして、まあ、その時に何をしようかなと考えた時に、やっぱり世の中どうなるんだ思って、まあ、いろいろ自分なりに考えたら、まあ、高齢化がどんどん進むだろう。うん、まあ、これはもうしょうがないな。もう一つはですね、私もちょっと情報技術やってたもんですから、この情報技術というのは、際限なく技術開発が進むだろう。この二つの時代変革は一体何をもたらすんだ。特に高齢化社会に対して。だ誰に聞いても答えないんですよね。ないわけですよね。誰も経験してないから。じゃあっていうんで、まあ、自分がこれから高齢化していく上で、自分がその情報技術を実際使ってみたら、どういうシニアライフなのか、まあ、試してみようか。自分自身を検体にしよう。思って、パソコン2台持って、私は日本を脱出して、マレーシアに移っちゃってですね。そこでビジネスを始めたんです。ネットでやるビジネス。要するに、何の投資もしない。要するに、ネットでできる範囲のシニアビジネスをやる。で、そんなことできんの？みんな、こう、当時の我々の仲間はですね、誰も信用してくれなかったんですけども、実際始めてみたら、まあ、当時の、ね、インターネットっていうのはまだ電話回線で、1G とか 2G とかいう段階なんですけども、それでも世界と繋がったんですね。で、仕事がどんどん増えてきて、それで、要するにグローバルな仕事が、まあ、シニアでもうできると。で、事務所もない、秘書もいない、部下もいない、そういうことでも仕事ができるということをやりながら、結局13年間僕は、マレーシアで仕事してたわけですよね。それでまあその後日本に戻ってきて、まあいろいろ高齢化社会、日本はもう高齢化社会ではなくて超高齢化社会になってまして、まあいろいろ日本は大変な世界になってきたということで、まあいろいろこれからの高齢化、まあ世界に冠たる高齢化社会ですよ、日本はね。最先端に行ってますよ。だからそういう社会をどういうふうに作っていけばいいのかということをいろいろ、それなりにこう、試していたら、そこに近藤さんという素晴らしい方との出会いが、ね、はい。
なる日の私の存在で、まあ、これをご縁にですね、近藤さんとのお知り合いをご縁に、本当にたくさんの方とまた接する機会ができて、で、そこにまたコロナなんていう最近の、まあ、とんでもない問題が出てきて、まあ、これからの社会を皆さんと共にですね、どういうふうに考えたらいいか、今日は私もう楽しみにしてるのがいい、私自身がいい勉強になりそうなので、私自身も残された人生をできるだけ有意義にして、何か世の中に少しでも役立つことがあれば、皆さんに、まあ、お伝えできたらなと思ってます。今日はよろしくお願いいたします。ありがとうございます。ちょっとお話をいただいたので、私、マキさんと本当にお付き合いさせていただいてて、すごい勇気をいただける部分と、そのマキさんのね、5年齢までずっと大戦でされてるので、勇気をいただける部分と、自信を失う部分がありますね。そこまで私、多分無理やなとかね、まあ、そんなこと勝手に思ってますが、今日ですね、まあ、今日参加のパネリストの皆さんとのご縁を私、多分全員の方とあるので、まあ、立場上、ファシリテーターということですが、まあ、一パネリストとして、マキさんに今まで聞いたことがないようなこともお聞きしたいなと思いますが、早速パネリストの方々からですね、自己紹介兼ねて、マキさんとコミュニケーションを図っていきたいと思いますが、まあ、独断と偏見で私は常々、レディーファースト&シニアファーストの日本になろうと。これ、掛け算で言ってるのは多分私だけですね。都民ファーストは東京の知事さんですけど、私がシニアファースト&レディーファーストということで、掛け算すると、まず伊藤美恵子さんになりますので、よろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いいたします。私は札幌でインテリアデザイン事務所の株式会社コンフィ、31年目に入ります会社の、代表をしております。今年から MRS ブレインの社会取締役も仰せつかりました。今、ちょうど道からの、お仕事をいただきまして、十勝のまちづくり推進協議会の、札幌の事務長しておりまして、これからの PMO についてやっておりますので、いろんな仕事に関わっております。どうぞよろしくお願いいたします。はい、次はですね、レディーファーストということで掛川凛さん、学生さんですね、よろしくお願いします。はい、こんにちは、はじめまして。山形大学人文社会科学部4年の掛川凛と申します。なんだかちょっと就職試験を思い出して緊張しますが、よろしくお願いします。大学時代は学費の元を取ろうっていうのをモットーに、大学のシステムやプログラムを利用していろんな国に行ってきました。と、一番最初に行ったのが南米研修でペルー、ボリビア、チリの3カ国を回ってみたり、交換留学制度を利用してエストニアという、うん、フィンランドの近くにある北欧の小さな国に1年間留学したりしていました。今回はちょっと学生ということでキャリアがあるわけでもなく、なんだか語れることがあるのか心配ですが、素敵な先輩方のお話を聞いて、いい日の始まりにしたいなと思っています。どうぞよろしくお願いします。うん、ありがとうございます。で、次はシニアファーストということで、近藤誠司さん、よろしくお願いします。はい。このご案内では、プロセスソリューションズということで、まあ、前株も後株もついてないのは、個人事業主として、リタイアしてから、コンサル業務をやっております。で、リタイアしたのは2014年。従いまして、近藤さんが出された波平とか、全く知らないままリタイアをして、その後2015年からなんかこれからやっていくのに、まあ個人事業主でいいので、まあまずはコンサル的なことをやろうということでスタートしました。で、私はアメリカとかヨーロッパとかアジアの会社と、まあ、付き合いがあったので、まあアメリカの会社のある商品を日本に持ち込むのに、いろいろ日本の市場のこととか、まあ、エンジニアリングのバックグラウンドあるので、まあ、いろいろそういうのを評価したり、日本で売れないかと、そういうコンサルをメインでやってました。
まあ、それで近藤さんの本に出会ったというか、波平の会というよりもまずはシニアセミナー、そういうものに、そういうものというか、そのセミナーに私の友人からちょっと誘われて、あ、こういうシニアの人たちがたくさんこう登壇して、いろんな経歴とかですね、なんかお手本になりそうなというような感じの方たちが出ている、そういうのがきっかけで、そこで初めて、近藤さんともご挨拶をして、今はちょっとブレインワークスのお仕事も少し手伝わせていただいております。今日はよろしくお願いします。はい、ブレインワークスの今常勤取締役もしていただいてるんですけど、うちでの役割はマイインターンのロバート・デ・ニーロの役割をやってくださいということで。あ、もう早くやりたいですね。もうロバート・デ・ニーロ憧れだったんですよ。あまりこの話できなかったんです。また後で、後で。まあ、近藤誠さんもいろいろセミナーされてるんで、ロバート・デ・ニーロとしてやっておりますので、よろしくお願いします。はい、次は、まあ、上から下がっていきますが、加藤義孝さん、お願いします。はい、おはようございます。皆さん、よろしくお願いします。はい、牧さんも久しぶりです。飲み会でご一緒させてもらったり、ダナンでご一緒させてもらったり、あと近藤誠さんもゴルフ場でもお互いに活躍をして、あと伊藤さんもあれですよね、北海道のなんですか、イケイケキャンペーンじゃなくて、なんだ、ウェブでやるという。インサイトのね、解説、はい、はい、その時のパネラーで、はい、で、他の方も初めてじゃない方もいらっしゃるかもしれませんけど、よろしくお願いします。で、私今60歳でして、で、2週間後に61歳になります。で、あと、あと2週間後に、はい。で、あと60年、頑張ろうかなと思ってます。で、牧さんを見習って、100歳、プラス20年。で、昔大隈重信さんっていう、幕末から明治にかけて、優れた政治家がお出になられて、で、大隈重信さんが、120歳寿命説っていうのを唱えましてですね、うん、で、あと、じゃあ倍じゃないかと、私にとってはと。で、いろいろ盛りだくさんやりたいことがありまして、で、まずは2分間以内に喋れということをお達しを受けてますので、あと30秒ほど。今まで会計士として、まあ、今でも会計士としてずっと仕事をしてきまして、どっぷりビジネスの世界に国内と海外で使ってきました。で、国内は幅広く北海道から沖縄まで、回りまして、で、なんと隠れたチャンピオンたちがいかにたくさん日本にはいるんだなというのを肌で感じましてですね、うん、で、一社一社、お一人一人、世の中にもっと出て大活躍してもらいたいという思いで、できることをやってきました。あと海外の人たちとの接点もたくさん持ちまして、強く感じましたのは、日本は本当に愛されてるんだなと、もう日本人大好きっていう声がもう本当に嫌ってほど、もう20年以上聞いてきました。で、おべんちゃらとか表面的なことじゃないんですね。やっぱり付き合ってるうちに分かります、うん、本当に心からそう思ってくれています。政治的に仲の良くない国々もありますけども、関係ないんですよね。その国に住んでる人たちは、個人的にはもう日本大好きの人たちがたくさんいます。で、そういう話なんかも今日は牧さん囲みながらできればいいかなというふうに思ってます。で、私のモットーは、その子どもたちにですね、誇れる日本、特に若い世代の方々はもとより、あとちっちゃな子どもたちにも誇れる日本、自信を持てる、日本っていうものをどんどん発信していきたいなと、真から私はそう思ってまして、で、今趣味としたらライフワークとして古代の歴史、すみません、今約2分30秒ほどですけど、あともうちょっとで終わります。古代の歴史ですね、まあ、解き明かして、で、これ日本列島ですごい我々の祖先たちが頑張ってきたんだなと、すごい偉業を成し遂げてきたんだよってことを、これも発信していきたい。
で、あと AI の研究家でもありましてですね、3年間みっちり AI の研究をしました。で、近藤社長ともいろんな話をしますけども、まあ、これについても今日少し語れれば嬉しいかなと。これ以上喋ると怒られそうなんで、この辺で。はい、ありがとうございました。次ですね、順番で山田大輔さんですね。よろしくお願いします。はい、皆さんおはようございます。山田と申します。今、北海道十勝に在住しております。30代です。アラフォーですけれども。それで今、北海道でですね、まあ、全国どこでもそうなんですけれど、ベトナム人とか、働く外国の方が増えてきておりまして、その方々の生活のサポートというのを行っております。まあ、同時に、日本人の発達障害を持つ子どもたちのサポートだったりとか、あとはもう授業としては多岐にわたって活動させていただいております。私はですね、2018年、関東のツアーにご参加さ、参加させていただいたのがきっかけで、ブレインワークスさんと、つながったというか、お知り合いにならせていただいたということでですね、その時も、関東大学の方に、こう、時間を見て、知り合った人のところに行ってみたりとかですね、まあ、その時のご縁も今も生きていたりとか、今も、こっちに来てるベトナム人たちの交流もそうなんですけれど、すごく、いい交流をさせてもらってるんですよね。ただ、残念ながらやっぱり技能実習制度だったり新しくできた特定技能制度の現場にいると、すべての日本人の社長が正しく付き合っているというわけではないという現状もありまして、そういったところが、なんていうんですかね、お金だけじゃなくて外交的な資産って日本ってすごく持ってたと思うんですよね。それこそ加藤さんのおっしゃってた先人たちの、ね、貢献だと思うんですよ。東南アジアがこんなだけ発展したっていうのも、まあ、背景に、ね、日本が動いたっていうのは、まあ、どう見てもあるっていうところも考えられると思いますんで、まあ、そういったせっかく積み重なってきた信頼っていうものを、まあ、日本に来て働いたことによって幻滅したって言って帰るような人が出ないようにやっていければなと思って生きているところでございます。どうぞよろしくお願いします。ありがとうございます。私は40代に数えておりました。ああ、はい、大丈夫です。次、川村敦さんですが。はい。あ、よろしくお願いします。10年ぶりぐらいですかね。そう、だいぶお久しぶりになりますね。よろしくお願いします。はい。私は、今、31歳で、10年ぶりっていうのは、その、10年前の学生の時にですね、ホーチミンに交換留学に行っておりまして、その時の、ブレインワークスホーチミン事務所で営業インターンをさせていただいておりました。その時の上司が今日の司会の梅沢さんになります。で、あの時の経験がありまして、で、卒業後に IT 企業、大阪の IT 企業で、まあ、エンジニア職として約3年間働いた後、まあ、学生の経験と、まあ、自分のキャリア、からその後独立しまして、現在は外国人の人材紹介事業と翻訳通訳、それと外国人労働者向けの在留資格の管理するためのクラウドサービスなどを、開発運用しております。で、もっともっと地球規模で活躍できる人々で、自分たちが何かしたいっていう自己実現のですね、後押しできるようなことをミッションとして、個人的にも、まあ、会社としても取り組んでおります。で、今日は皆さんと何でしょう、いい、対話する機会ができたのを喜んで参加したいなと思います。よろしくお願いします。はい、ありがとうございます。じゃあ、最後に中島雄志さん。こんにちは。なんか不思議なご縁でございますが、よろしくお願いします。よろしくお願いします。今日はマキさんを囲む会っていうことで、マキさんには東京でお会いしたことがあるんですけど、面白いおじちゃんだなと思って、マキさんが囲む会ならと思って喜んで参加させていただきました。近藤さんとは、最初は福岡で会いました。近藤さんたち、ダブル近藤さんたちには、エストニアでも会いましたけど、僕はエストニアで人材紹介の会社と、ルワンダでベビーシッターの会社を経営しています。うん、で、何歳かなって思われるかもしれないんですけど、僕はあと4日で30歳になるので、うん、あと4日の20代を楽しもうと思っています。4日後、30歳祝ってください。あと、さっき、
大学生で綺麗な方がいらっしゃるなと思ったんですけど、僕の彼女です。よろしくお願いします。それを言っちゃいますか。公開ね、もう世界に公開ですね。はい、ありがとうございます。まあ、それぞれの方一人ずつね、こう、講演というかスピーチいただいても楽しい話が多いんですけど、まあ、勝手ながらちょっと共通事項も含めてお話を進めていきますけど、まず、牧さんにですね、牧さんがご提唱されて、今、一般社団法人としてもされてる IO シニアズジャパンさんですね、うん、代表理事で活動されてますけど、私は頭の中入ってるんです。そもそもこの IoT というのは何なんでしょう。ごめんなさい、IOS。IoT は私も一応専門で、インターネットで、まあ、世界中のものをつなげましょうという時代ですよね。その時代にわざわざ IOS をこう提唱されるマキさんは何者なんでしょう。はい、ありがとうございます。私、やっぱり先ほど申し上げましたように、リタイア後、やっぱり、シニア社会とその情報化社会を融合させようという活動は、まあ、今年でもう20年になるわけですけども、その間いろいろなシニア相手にですね、みんなでそういうこれからネットつの時代だよってずっとこう言い続けてきたんですけど、ほとんどのシニア、私どもの年代のシニア、俺たちはもうそんなことやる前に死んじゃうんだよということでですね、うん、あんまり本気に考えてくれなかったんですよ。うん、でなんも難しいインターネットなんていうのはね、若い人がやることであって、我々年寄りはもうその縁がないんだよ。っていうか無理してすることないんだよ。で、ところがですね、だんだん世の中が高齢化率が進んできて、思いのほかみんな長生きしちゃったんですね。私も含めて、長生きしちゃったんですよ、現実に。うんうんうん、で、私たちの年代はね、会社に入った、要するに大学出て会社に入った時の就職する時の、その人生経験っていうのは、予定っていうのはですね、55が定年制で、男の平均寿命は65歳だから、うん、定年まで働いて、あと退職金もらって10年いければ、ハッピーな一生が終われると思って、僕らは人生プランを作ってきたんですけども、それがあっという間に過ぎちゃって、みんなどうしようかって言い出したわけですよね。で、その時に僕は、やっぱりこれからはネットで繋がらないと、リアルの世界はだんだん友達減るぞって言ったんだけども、あまりみんなピンとこなかったんですよ。で、そこで、じゃあ全てのものをインターネットでつなぐためにはどうしたらいいかって言ったら IoT っていうのが、これがすごいぞと。いうことで、全てのものを、things ですよね、ものをつなげば産業革命になる。ちょっと待てよと、つながって、バラバラになってたのは何もそのものだけじゃなくて、人間そのものが深夜になるとバラバラじゃないかと。うん、で、これをつなげるにはどうしたらいいかということで、何かいいキャッチフレーズがないかと思って、iOS、要するにインターネットオブシニアーズっていうのを提唱したんですけども、これも全然あっちこっちの講演会で話したんですけども、誰もピンとくる人がいない。で、たまたまですけどね、近藤さんからのアドバイスもあって、インターネットオブシニアーズ、これ、商標登録取るやって言われて、それで、商標登録を取ったら、インターネットシニアーズっていうことが商標になって、それで今、それの iOS っていうのを今やってるんですけども、商標取った途端に、まあ、いろんなところから注目が始まりましてね、面白いもんですよね、世の中。それで、まあ、ここ1、2年、これを、やっと iOS が定着し始めたんですけども、私が一人で行ってもダメだっていうんで、81歳で、社団法人を作りましてね。うん、で、もう皆さんのお手伝い、やながら、これを、これ高齢化社会に向けて、共通のフラッグとして使っていただきたいな、と思って付けたのが、この今日のです。これはもう GAFA を超えたね、日本初の世界のプラットフォームになればいいですよね。そうですね。それがもし可能であれば、今のところアメリカでもドイツでもこう話してみると、結構 iOS って理解されるんですね。ああ、そう思います。うん、私4年前にうちのシニアセミナーでご登壇いただいたときに、先ほど中島裕司さんがすごい おじさんだなと思ったと思う。私もね、なんか妖怪に見えますよ。シニアをインターネットでつなげるとかよく言うわみたいなね、ちょっと危ないですよね。まあこう深くお付き合いさせていただくと、本当にご自身のキャリアとこういろんな知見の中でね、計画的にされてるんですけど、
まあ、私もシニア関係いろいろ動いてて、やっぱりそのバラバラというか孤独というか、多くのシニアの方がつながれないとか、まあ、そういう国じゃないですか、日本というのは。で、まあ、ここまで私がちょっとお話をさせていただいて、中島さんどう思います？こういう日本に生まれてみて、この高齢化社会でシニアになればなるほど、なんとなくこう切ない生き方を周りでされてません？いや、なんかあのシニアの方がネットでつながるってこれからもっと加速するだろうなと思ってて、僕エストニアって国に住んでて、うん、にやってあの 99% の行政関係のことがネット上でできるっていうような国なんですけど、なんかシニアの人が、あの日本で若宮さんっていう88歳のプログラマーの方、ご存知？ああ、有名ですよね。で、その方に聞いたときに、なんでネットを使いたいのっていう話をしたときに、うん、残されてる時間が少ないから若い人より時間が大切なのよって言ってて、で、役所に行ってる暇があったらすぐネットでいろんなことを完結させて自分の時間を大切にしたいって言ってて、おもろいなと思って、うん、確かになと思って、だからまあなんか孤独っていうよりかはなんかその分空いた時間を若い人と付き合ったり面白いことしたりっていう大事なんかもっと楽しいことするためのツールとしてインターネットはいいもんだなって感じてます。うん、だから中島さんの年齢でエストニアに住んでね、その電子政府の最先端の中で多分日本にね大いに貢献できそうですよね。で、実はこのコロナがなければ本当は計画通り行けば5月の末ですよね、中島さんにも手伝っていただいてエストニア、フィンランドでビジネスカンファレンスとその iOS シニアズジャパン世界大会をやろうということで計画をしてたんですけど、まあ逆にね、オンラインでいつでもできるので、なんか年内にそれも世界大会をマキさんできたらいいですね。いや、素晴らしいですね。エストニアはね、やっぱり電子政府が一番進んでるですよね。で、日本は世界で一番遅れてますよね。先進国なんで一番遅れている。で、これなんとかしないとですね、日本のはどんどんポテンシャル落ちますね、日本は世界も。で、やっと今度の安倍内閣も、デジタル社会ファーストっていうのを言い出しました。実はね、2000年の時にも同じこと言ってたんですよね、政府は。そうですよね、そうそうそう。全然進まなかったんですよ。で、唯一実践したのが僕なんですよ。それ、電子政府じゃないけど、個人でできないかっつって。ああ、やっちゃったわけですね。やって、だから、僕はもう、あれですよ、リモートオフィスはもう2000年から始めてたわけなんで、別に私にとっては今が新しいことじゃないんですけども、やっと社会がそうなってきたですね。で、まあ、明日にやってましたよ、台湾みたいに。IT 大臣はなんかこの論議のなんか変わった人でしょ？はいはいはい。だって日本は IT 担当大臣マキさんがされると、もうガラッと変わるんじゃないですか。当時ね、面白いですわ。日本は IT 社会するって言ったら、当時の首相、某首相がね、うん、IT を IT と呼んだんですよね。ああ、そうです。森さん。これでそれで世界中から笑い者になってね、日本の総理大臣が IT と呼んだ。だからやっぱりちょっとね、僕も海外に当時いてその話聞いてちょっと寂しかったですよね。うん、今日のちょっと環境がね、ちょっと全員がマイクオンしちゃうとハウリングする可能性はあるんですけど、ただちょっと私が一人ずつ振り分けると後で怒られそうなんで、もうバーンともう一回喋っていただいて、かぶったら私が調整しますが、次もう自由にお話しください。もう加藤さんいかがですか？もう加藤さんもなんかやたら興味津々の分野が多いから、もう私も振り回されてるんですけど。しゃべりたいことたくさんあるんですけど、まずちょっと2、3分、皆さんよろしいですかね。今中島さんですね。中島さんからのコメントと、あと牧さんからのコメントを受けて、私、こう、ひしひしと感じるものがありまして、うん、で、率直に言いますと、マキさんが今お作りになられているこのシニアの、まあ、なんていうんですかね、このフィールドですよね。で、このフィールドの方々が、
声を上げれば、日本動くと思うんですよね。なぜかというと、人数がまずものすごく多い。あとは、いろんな社会経験積まれてるので、バランス感覚やっぱり素晴らしいですよね。で、その今のその行政府のその電子化も、これ喫緊の課題ですわね。で、森さんが当時2003年か2002年ぐらいですかね。まさに一途って言ってましたね。で、なんとかするんだって言って、森さんの功績っていうのはそれぐらい、だと思うんですよね、はっきり言うと。で、一途って大丈夫ですか？その一途だと思うんですよ。で、ただこれが、かなりやっぱり日本の、その行く末を左右すると言われながらも、ほとんど20年間、梨のつぶて。で、なんでこうなったのかって言ったら、やっぱり、一人一人が声を上げなかったからっていうのはやっぱり大きいと思うんですよね。ビジネスマンしかり。なので、このシニアの、強烈な、その、声の大きさ、かなり大きい声になると思うんですね。人口構成から言っても。で、ますます声が大きくなる。なので、このパワーでもっともっと日本を良くして、行きたいなという思いです。で、あと中島さん、トランプさんのやり方を真似しましょうって言うんですよね。いろんな見方あると思うんですけど、あまりこれ以上喋り出すと、いいとこだけを真似したら相当力は発揮できますよね、ネットはね。できますよね。ネットの力大きいですよね。で、あと中島さん先ほど言われた、エストニアの例もそうですけどもね、やっぱりかなり世界中から注目されてますよね。で、もっと日本も学ぶべきだと思いますし、で、じっくりと中島さんから、エストニアの行政府の、その電子化の状況ですとか、本当に教えてほしいですね。で、そういう気持ちでいっぱいです。取り急ぎ以上ですね。まずはい、その、加藤さんの多分私は代弁すると、大きなこう、コミュニティですよね。政党じゃなくてコミュニティを作ろうと。まあ、iOS さんそのものだと思うんですけど、マキさん、そういう動きに今なってますよね。いや、素晴らしいですよね。もうぜひそういう活動を、オールジャパン連合艦隊としてですね。連合艦隊とか出てきましたね、ちょっと危なくて。いやいや、やっぱりね、今までね、日本の社会はね、横のつながりがないんですよ。みんないいことやってるんですけど、皆さん、バラバラにやってるから、大きなパワーになるんですよね。それぞれが、いい活動をされてると思うんですけども、もったいないんですよ。全然ないわけじゃないんですよ、日本に。あるんだけども、つながらないから力にならない。だから動かない、社会を動かせない。そこをぜひ、連合艦隊でですね、別に。鉄砲持っていくんじゃないですか。それは私、賛否ちょっと表明しませんけど、連合艦隊ですね。ちょっと言葉古かったな。せっかくなんで、掛川凛さん、年齢差が一番多分離れてると思うんですけど、このおじちゃんたちの言ってることは分かります？そうですね。まあ、ざっくりとした理解は。で、若者から見て、日本って どんな感じなんですか、今。どうすればいいんですか。ほっとけばいい。どうなんですかね。でも、まあ、個人が輝く時代にどんどんなっていくんじゃないかなとは見てて思います。やっぱり、まあ、SNS が今一般化してきてるので、そうですよね。一人一人がこうインフルエンサーになって、自分の好きなものをこう主張してっていう時代なので、まあ、そうですね。SNS が鍵になって越境するんじゃないでしょうか。今までその横のつながりというところで。結構随所でそういう動きはね、だいぶ前からも出てますもんね。で、実際その掛川さんが言われるみたいな、私も仕事からもそうだけど、もう個人の表現するというね、こういう時代にも入ってるんですけど、多分若い人たちは生まれた時から個人の表現の場がそこにあるから、スッと入ってると思うんですけど、やっぱりこう年齢上に上がっていくとね、なかなか難しくって、私は57で無理して、今日から毎日ライブをするんですよ、10日ぐらい。モデルになろうと思って。で、マキさん、いかがですか、だんだん年齢が上がっていくと、やっぱりこうネットで喋るとか、やっぱり苦手ですよね。そうですね、まあねね、年齢、シニアと言ってる。シニアと言ってもですね、金からキリンまで言いまして、若いシニア、アクティブシニア、それと、デジタルアクティブシニアと、もうデジタルディバイデッドシニアっていうのが、やっぱり
極端に分かれてましてね、やっぱり使える人はどんどん使ってる人多いんですけども、うん、問題はその使ってない人、あるいは使いたくてもきっかけがない、どうしていいか分かんない、何かあった時に相談できる人がいない、うん、だから何か行き詰まった時に困ってしまう、要するに挫折してしまうという、うんうんうん、まあそういう方が非常に多くてですね、そういう人たちをやはりどうやってデジタルの世界に安心安全に、うんうん、なんていうかな、導入してもらえるかっていう、ここが非常にやっぱり今まで足りてないんですよね。で、安心ね、例えばその家族でね、娘息子に聞いて1回目は教えてくれるんだけど、2回3回同じこと聞くとですね、喧嘩になっちゃってるんですよね、うん、もうボケたんじゃない、昨日教えたのにって、もうこの一言で挫折なんですよ。で、現実そういうことがあるもんですから、やっぱり最終的に私はシニアがシニアを教えられるようにしたいな。要するにやっぱり困ってるシニアの気持ちがわかる教え方しないと、シニアは一回で覚えられないです。この技術の変化の激しいものね。で、私が今一つ努力してるのは、そのちょっとでも知識のあるシニアが、隣にいるシニアに、うん、手を差し伸べてあげるという仕組みを、まあ、なんとか、こう、つなぎたいな。これはね、どんな若い人たちも、皆さん、お父さん、お母さん、おじいさん、おばあさん見ていただけたら、ちょっと手差し伸べられる余地いっぱいあるんじゃないかと思ってるんで、よろしくお願いします。マキさん、あれですね、亡くなられましたが、日野原さんと長いお付き合いされてたんですよ。で、日野原さんもおっしゃってますよね。もう10回ぐらい同じことを言って、それぐらいじゃないと、ね、日野原さんにね、説得力がありますもんね。そうなんですよ。やっぱり繰り返し繰り返しね、粘り強くですね。要するに心が寄り添ってあげると。わかんない。そういう人たちに寄り添ってあげるという気持ちを持っていただければね。同じこと何回聞かれても、嫌な顔しないで。なかなかできないですよね。できない、できない。私も結構同じことを何回も言うようになってきたら、周りが敬遠してるのは感じるんですけど、もう見えないですよね。掛川さん、どうですか？そういうふうな、こう、掛川さんどう思います？私はちゃんとやってますか？やってますみたいな感じ。そうですね。まあ正直に申し上げると、10回同じことを繰り返すのは結構、結構ですね。まあ。でも同じシニアに教わるっていうのは心としてもいいかもしれないですね、うん、やはりこう積み上げてきた人生経験があると思うので、うん、こうポットでの若者にちょっと言われるよりも、まあ、若者はポットでポットでのちょっと最近生まれてきたばっかの若者に言われるよりも年代の近い方にこう自分のこう辛いところも分かってもらいつつ、少しずつ教わっていくっていうのは、こう、互いにとって負担のない関係性なんじゃないかなと思います。近い将来、多分中島さん一緒になられるんでしょ？そういう時にまた意見合わないといけないので、いかがですか？中島さんから見て、シニアの方との接し方っていうのは。僕は全然、シニア同士じゃなくても、どんどん若い人に聞いて、なんかインターネットが、国も超えるし、年齢も超えるツールになると思うんで、全然どんどん聞いてほしいなって感じだし、そうね、なんか、それがコミュニケーションになると思うから、なんかもう、シニア同士とか言ってないで、僕たちも混ぜてくださいって感じです。だから中島さんのいいとこはね、自分の年齢忘れるんですよ。多分この頃と牧武さんの年あんまり考えてないよね。だからこう なんていうの、年上なんだけど全部一緒に見てるような雰囲気持ってるから、はい、やっぱり楽だよね。うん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 、あるじゃない、こう私でも一応気使う方だから、なんか今みたいに牧さんと仲良くさせてもらってるけど、それより若い時ってなんかこう上の方の人ってなんか言うと怒られるの違うかなとかね。まあ、エストニアに住んでるっていうのもあるんですけど、年齢差全然気にしてなくて。それが大事だよね。あと、日本の、まあ、いい文化なのか悪い文化なのかわかんないですけど、飲み会で、気を使うとかいうことも逆にできなくて、エストニアって皆さん、バルトっていう。わかる。バルトって言った時、ほんまに何も気使ってへんなってよくわかったよ。いい意味だよ。バルトっていうお相撲さんがいますけど、ね、
バルトは日本からお客さん来たらいつもお酌をしてみんなに気遣ってるんですけど、ヨシ君は本当にもうちょっと気遣った方がいいんじゃないのっていつも言われて、そんな感じなんで。でも聞いてたらやっぱりその年齢ギャップ埋めるのはどちらかというと中途半端に気を使わない方がいいのかもしれないね。友達と思ってます、近藤さんの。はい、まあ、そうそう、もちろんもちろん、お友達と。で、こう、一人ずつ私がご指名するとあれなんですけど、まあ、一通り皆さんご参加いただいた、いただきたいので、川村さんどうですか、それちょっと上の世代ですもんね、30も。31ですよ。ね、はい。ベトナムでも長いこと言って。はい。どうですか、このマキさんのお話とか。マキさんがシニアの方が、インターネットに触れる機会の提供をどうするのかっていうところで、うん、まあ、私の家族の経験にはなるんですけども、うん、姉が子供産んで初めて孫ができた時に、その時にうちの母が初めてスマートフォンを買い始めまして、全然使い方はわからないんですけども、まあ、その時に姉とかは私に聞いたりとかして、ようやく LINE を導入してですね、で、まあ、この度に、まあ、こういった問題があるんですけど、みたいなので、聞いてきたりとかして、そういった家族、新しい家族ができるという、そういうふうなことをきっかけに、新たにチャレンジしようとか、あとはインターネットを通じて、テレビ電話ができたりとか、するので、まあそういうふうなことがきっかけにもっともっとシニアの方も使う、インターネットに触れる機会。で、特に今回コロナの影響で、まあ、都知事とかが この回の、例えば実家に帰らずにですね、まあ、Zoom とか Google Meet とか使ってですね、あるいは、まあ、もちろん LINE でもいいんですけども、そういうふうな形で、テレビ電話で、帰りましょう、オンラインで会いましょうっていうふうな、まあ、もっともっと、まあ、このコロナっていうのは経済とか、まあ、いろんな意味で悪い影響は出ていますが、オンライン化が進むっていう意味では非常に今私たち日本っていうのが、すごく良い機会に接しているんじゃないかなと思います。この機会にもっともっとこの iOS っていうのを発信していくことによって、そういった雰囲気っていうのがもっと盛り上がっていくんじゃないかなと思いますね、はい、いやでも看護さんみたいな人ばっかりだったら日本も安泰だけどね余計なこと言うと、インターンの時の印象と変わらないね、まっすぐだよね。素晴らしい。あれは本当に、ね、川村さんみたいな人の若い人が増えてくると、すごいバランスいいと思うけど、うん、もう自分のことしか考えない若者もいっぱいいるじゃないですか。いるよ、本当に多くなってるんですよね。昔からいたけど、なんか比率が増えてるような気がして、うん、そういう世界とそのシニアっていうのは、どんなの距離がありすぎるんじゃない、もうじじい早くいなくなれみたいな雰囲気があるじゃないですか。そうです。結構ツイッター上とかでも老害老害っていう言葉が、はい、だそういうネット上だったらそれがまた助長されちゃうから、うん、そういうのってどうすればいいと。あ、そうですね、これに関してはなんでしょう、まあ、誹謗中傷の問題と一緒で、なかなかこう取り組まなければいけない問題だけれども、どう解決したらいいのかっていうのが、うん、ちょっと、まあみんな悩んでいるっていうところがあって、これは生まれちゃってるよね、はい、その悪い方、はい、まあね、うん、一つはそのシニアの方との直接な触れ合いっていうのがないので、うん、その人をこう見た感じの印象で、自分がこう読み取りたい情報のみで判断して、そのレッテルを貼ってるんじゃないかなと思いまして、ね、はい、SNS でこう誹謗中傷もあるのも、その片一方しか断片しか見えないので、まあ、その断片をどう切り取るかっていうのは人それぞれと思いますが、うんうん、で、まあ、その切り取った面で悪く攻撃したりとか、うん、あとシニア、今の若者のシニアとの触れ合う機会っていうのは圧倒的に少ないと思いまして、うん、でそういう意味でシニアイコールこういう、なんだろう、自分たちが思い込みでこういうふうな人たちだと、うん、はい、これマキさんいかがですか、マキさんを誹謗中傷する人いるんですかね、私をのけています、誰かマキさんの誹謗中傷それいますよ、ネット上でされる、例えば僕がなんかネットでやってるでしょ、はい、なんていうのかな、なんとかオタクって言われちゃうんですよね、シニア仲間、お前はそのデジタルオタクじゃないけども、要はその、なんていうのかな、その、
たまたまそういうなんか趣味で動いてるっていうような感じで、特殊な人種扱い、またにされますね。それでこれを、そうじゃないんだと、誰でも使えるんだと、ね、それほどや、要するに最新の、よくシニアが言うのはね、最新の技術なんていうのは、シニアには無理だっていう、皆さんおっしゃるシニア多いんですよ、未だに。ところが、僕に言わせると、最新の技術ほどシニアフレンドリーなものはないんだよ。そうですね。ね、ということを、楽しさ、要するに技術を教えるんじゃなくて、楽しさと生活密着性をこう分かってもらうのを最優先にして、技術の話一切しないんですよ、私は。ね。それで技術の話するとみんなもういや、話こうなんですよ。断りなんです。だから横文字使っちゃダメなんです。カタカナ用語ダメなんですよ。要は何したい？さっきの話は孫が生まれた。孫とは毎日会えない。ね、海外にいる娘、孫と話をしたい。やっぱりそういう生活密着型で、だったら、ガラケー変えて iPhone にしたらどう？ね。でもそこだけ教えるんですよ。そうすると興味が始まってですね、どんどん写真を撮って、それから地図を調べて、そのいろんな IT、アプリを使い始めてね。どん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 生活がおのずと広がるんですよね、その人に。ああそうなってくると、もうあとはね、こっちが分かんないことだけ聞かれたら言えばいいんです。やっぱりね、マキさん、オタクに聞こえてきましたよ。オタクに聞こえてきましたよ。ものすごい詳しいですもん。まあだから、マキさんのようなモデルというか、こう、羅針盤がいてはって、でも全然ギャップがある人がいて、これもうものすごい多様な世界ですよね。だからうちもそれ本業の一つなんで、その特に河野さん言ったように、こう、誹謗中傷っていうのもまたマイナスに作用してますよね。そこも目を向けなあかんような気がしますね。で、ちょっとこれ、この話しだしたらもう多分おそらく24時間ぐらいかかるので、またやりましょう、朝までテレビみたいな感じで。で、他の方にもいろいろお聞きしたいこともありますし、ちょっと手を挙げていただいたらポーンといきますけど、さっきね、自己紹介されてた中で私も同感なこといっぱいあって、やっぱり日本っていうのはやっぱり信用されてるよね、という、これからも本当にそうだと思うんですね。で私はまず完全に仮説で勝手に設定すると、うちも仕事柄、でもやっぱりそれは、私の60手前の年代でもなく、もっと上ですよね。やっぱり高度経済成長期から一生懸命働かれて、まあ、いろんな問題は後になって言ってるだけで、それがなかったら今の日本なかったわけだから、いいも悪いもね。で、この人たちがリスペクトされてるっていうのをすごい感じるんですよ。それはやっぱり、一言で言えばシニアの方がリスペクトされて当たり前だという、そういうのを私は単純に思ってるんですけど、まあ、この今日の方々は皆さん、海外がね、精通されてる人多いですけど、山田さんもまあ、そのいろんな意味で、ね、ベトナムとか、技能研修生で来た人を見ながら、日本ってでも、リスペクトされてる部分と、なんちゅう、さっきちょっと言われたけど、ギャップありすぎるじゃないですか、山田さん。矢野さん、つながってます？あ、つながってますよ。はい。もうギャップが、表裏というか、ものすごいギャップがある国だなと思うところですよね。うん。そうですね。なんか、そのギャップというところで思い当たるところが、私がたまたま親戚がシンガポールに住んでたので、15、6歳の時にシンガポールに行って、で、ジョホールバルとこう国境を毎日行き来して遊ぶみたいな、そういう体験ができたんですよね。そのことを、帰ってきて学校の友達に話してもやっぱり感覚ずれるんですよ、うん、やっぱり世界史だったりとか教科書一辺倒で習ってきたことだったり、うん、こう歴史がこううやふやに説明されてるところだったりとかを見ると、うん、でシンガポールとかそういうところのモニュメント見ると日本語で書かれている説明と英語で書かれてることが違ってたりとか当たり前にしてるんですよね、うん、やっぱり戦勝国側と、まあ、日本人に見せるためのもんだから日本人にオブラートに包んだ感じで説明したりとか、うん、というなんかあこうやって本音と建前っていうのが国際的にも存在するんだなっていうのが一個体験でありまして、で、それで海外旅行にそこからハマり始めて次行ったのがトルコだったんですよね。で、トルコに行くと、旧市街地とかうろうろすると、もうその当時、志村けんさんのアイーンが流行ってたんで、アイーンって言って振り向いたら日本人だって言って、すごい振りに来るんですよ。そういうのを見て、あ、日本人ってこう思われてんだなっていうのすごく、まあ、うん、あの時まだギリギリ10代ぐらいだったと思うんですけれど、すごく感じました。その辺のギャップってね、なんか、その日本車だったりとか、日本製品がまだ強かったし、
そういうのですごいイメージが先行してた部分と実際日本人に会ってみて、あ、なんだっていうところもあるし、あ、本当に約束守るんだなっていうプラスのところもあったり、捉え方それぞれだと思うんですけど、まあでもギャップってどの国でもあると思うんですよね。今だとそのコロナの関係でその技能実習生中国人入れてたところがベトナム人に変えたいんだけれどみたいな相談も正直あったりするんです。でもそれって中国人全員が嘘つきだとか、全員共産党の回し者だとか、まあ、法律があるからちょっと微妙なところなんですけれど、まあ、そんなんじゃないじゃないですか。個人個人で付き合えばめっちゃいい人だったり、で、私も子供が2人いて、その中国人の方も子供が2人いて、同学年だったりするんですよね。で、そのママ友、パパ友みたいな関係で付き合ってるとめちゃくちゃいいやつなんですよ。やっぱり家族を 大事にしますからね、日本人以上に。そういったところを見ると、まあ、ギャップっていうのは、もうその直接触れ合わないと、こうやってネットでつながるだけでもいいと思うので、つながらないとギャップはなくならないかなっていうのが。全く同感ですね。私はもうこの IT は人類が平和に過ごすための最後のツールやと思うんですね。つながることで、そういうことは、全部は解決できないと思うけど、解消できることはあると思うね。けど、本音と建前って本当に、私、海外の人はどうかそこまでわからないけど、日本人ってやっぱ本音と建前多いよなっていうふうにどうしてもね、思ってしまうところがあるんですけど、マキさん、そういうこう、日本っていいとこばっかりじゃないじゃないですか。どうしようもないとこもあるじゃないですか、こう。これ昔から変わらないんですか、ずっと前から。いやいや、ちょっと若い人に逆にちょっとお聞きしたいんですけど。あ、どうぞ。ですか、今の若い人、なんで海外行きたがらないんだろう、一般の。今日、ここにご出席の若い方はもうね、海外と国内、何の区別もなくね。珍しいですよね。一般的にはね、海外行きたくないとか、興味がないとか、なんか、その全然その、なんていうかな、僕らの時代とはちょっと違って、僕らの若い頃はね、やっぱり海外出ないけどダメだっていう、一つの憧れがあったんですよね、やっぱり。ところが、今の若い人と話すると、何のために海外行くんですかっていう、それはどうなんでしょうかね。それで、やっぱりね、今の日本が僕はいい日本かどうかって疑問だと思って、もっといい日本になるはずだと。で、その、もっといい日本を作るにはっていう、これから日本を作っていく若い人たちがロマンを持って、なんでね、こんな日本にしたいと思ってもらえないのかっていう。いや、ちょっと私が勝手に思う。若い人たちをご指名させていただきますけど、はい、お願いします。マキさんから見たら全員若い人なんで、誰にご指名してるかさっぱり分からない。いや、どなたでも、ちょっと一言ある方で。伊藤美穂さんも若い人たちです、きっと。伊藤さん、どうですか？なぜ海外に出たがらないのかと言って、海外に出ていこうとしてる伊藤さん、いかがですか？ごめんなさい、ちょっとそれ分から、私一人娘がいるんですけど、彼女バックパッカーで50何カ国行ってますとか、周りの人たちがそういう人たちなので、ほんで行かないのかも。自分も若い頃行ってたんで、ごめんなさい。私若くないから分かんないです。いや、ごめんなさい。そんな無茶ぶりして申し訳ございません。本当に若い、竹川さん。これ、誠司さんが。竹川さんってことですか。いや、誠司さんちょっと後でね、大丈夫ですよ。竹川さんはもう出ちゃってるからね、周りの人見てどうですか、なぜ海外行かないの。そうですね、私もなんか、私の周りが海外行く人が多かったので、海外行かない人っていうのがあんまり思い浮かばないんですけど、思い出したのが弟がいて、弟は、俺は絶対日本を出ない。なんですよ。で、私は気持ちが分からなかったので聞いてみたら、なんかやっぱ海外で自分が通用しない怖さみたいな、自分を試す勇気がないのかなって。あとは何でしょう、ロマンっていうものがだんだん薄れてるんじゃないかな。例えばですけど、私たちの世代がこうアメリカに対して持ってるこう印象と、多分近藤さんだったりとかがその当時30代とか20代の頃にアメリカに対して持ってたロマンっていうのはだいぶ大きな乖離があるんじゃないかなって思います。今の近藤さんは近藤誠司さんじゃなくて近藤昇さんね。昇さんの方でちょっと言います。昇さんなんですけど、30代ぐらいの時ね、もう海外なんか行きたくなかった人間なんで。ああ、そうなんですか。
ここで参加できないですけど、そのエストニアで知り合ったんでしょ、中島さんと。あー、はい。男性も来てるじゃないですか。あ、他の男性ってことですか。それの方がその海外に行くような印象があるけど、そうでもないですか。ああ。男性の方が海外に出ていくってことですか。私の印象は女性の若い子の方が海外志向強いなという印象は。ああ、そうですね。まあ、語学系の大学とかも女性比率が圧倒的に高いですし、言語に興味があるとか、こう、異文化に適応する能力は、実は女性が長けたところがあるんじゃないかなと。まあ、もう皆さん、なんかできないですけど。そうですけど、そう、中島さんに聞くしかないんですけど、女性の方が適応力高いですか？ああ、てか、女の子の方が留学してる中でもアクティブに動いてるかなと思います。で、ちょっとさっきの話に戻るんですけど、なぜ若者が外に出ていかないかっていうのは、僕は結構明確に思ってることがあって、まあ、昔は日本も貧乏だったわけですけど、もうめちゃくちゃ皆さんのおかげで成長しまして、で、日本って島国なのに、めちゃくちゃ人口もいて、で、日本語だけ喋れれば全部経済成り立ってて、で、外に出る必要がなくなったとか、なんかやっぱり貧乏だったら出稼ぎに行って、そっちに財を成して成功するみたいな夢って自然と生まれると思うんですけど、今って別に日本って平和に暮らしてれば暮らせるような世の中になっちゃったから、あんまりチャレンジする必要もないっていう風になったから、だからまあそれは自然の流れだなと思うんですけど、まあ成長するときってどうしてもこうまあなるじゃないですか。そうだよね。うんうん。だからマキさんたちが頑張りすぎて豊かになりすぎて。頑張りすぎましたね。その年寄りが頑張り今楽をしてる。私も同感ですよ。だけど私歌半端な世代だから楽にならないんで、一番困ってる。私とか加藤さんくらいはもう なぜかずっと頑張らなあかんんですよ。でもね、まあ、今の若い人たちその恵まれてるかもしれないけども、日本の将来に対する危機感、別の意味の危機感、ね、経済的もあるかもしれないけども、その別の意味のやっぱり日本の存在感とか、日本人 の何かな、立場って、こういうのはなんか感じないんでしょうかね、もう確かに、うん、感じます。伊藤さんも思いっきり首振ってますけど、危機感ないんですか、今の若い子。ないと思います。なんか恵まれすぎちゃって。あ、それが思い出したんですけど、うちのスタッフに、なんで行かないのって、こう、有給とか代休消化するのに。旅行でも行ってくればいいのにっていうと、やっぱり英語が話せないとか危ないとか、親があまり、なんていうんですか、留学も進めなかったし、親がなんかこう引き止めて、一人息子一人娘なので、特に男の子の場合は母親がなんかあまり留学とか進めてないみたいですね。行かなくていいから。多分伊藤さん同世代だと思うんですけど、この世代が悪いんですか。じゃあ私たち、そう子育てしてる親が母親がこの世代が間違えた。ご主人働きに行ってるから、大事な息子が留学行って何かあったら大変だから、お母さんが行かなくていい。その年を突っ込むと私はこう帰り調べるんで、とりあえず置いておいて。すいません。あとちょっと話ずれるかもしれないんですけど、さっきのお話の中で、私去年だったんですけれども、サービス高齢者住宅の高級版のところで、今後どのように、高齢者の方たちにそういうサービス高齢者住宅を提供する側かっていう、そういう会議があって参加した時にですね、例えばなんですけれども、お部屋の中にクローゼットがあって、車椅子があって、こういう快適なものを提供しますよっていうのはあるんですけど、Wi-Fi がないんですよ。で、デベロッパーですとか、まあ、そういった方々に、ジェネコンとかそういうチームの人に、Wi-Fi ないんですかって聞いたら、いや、Wi-Fi 使えないから。
パソコンとかあれなんですかって、使えないからなくていいんですっていう高級サービス高齢者住宅なのになくて、 Wi-Fi が通ってるのは、私たち家族が会いに行ったところのレストランですとかロビーですとかラウンジには Wi-Fi ついてるんですけども、30代40代の息子娘世代は高齢者は使えないというところの判断をされてましたね。うん、あ、それでね、同じような問題今ねご相談を受けてるんですけども、はい、あ、やっぱりそうです ね、 あのね、まず AI スピーカーをねおすすめしてるんですよ、はい、おはようって言ってね、これあのアレクサって言ってこれ、要するにねシニアがパソコンやんなさいとかや、なんとか使いなさいって言うとやっぱり抵抗感があるんですよ。ところがね、そういう意識を持たないで、あ、これは便利だと、ね、何でも相談できる機会があるとね、今日の天気はって言うと、今日の天気はこう、おはようって言うと、ちゃんとおはよう、要するに一人孤独感がなくなるんですよ。そうすると、そういうものを施設の中にこう入れていくために iPad、そういう iPad をこう使いましょうとかね、AI スピーカーこう使いましょうとか、いうのをちょっと今あのアドバイスすると、ドドドドっていくんですね。で、Wi-Fi 先に入れましょうって言うとダメなんですよ。何に使うんですかそれはっていう、その、うん、ね、そうじゃなくて、ある施設は1台のルーターを入れて 10台までつなげますよっていうことで、iPad を、なんですか、懇談会がやる部屋に置いてもらったんですよ。うん、さあ最初はみんなこれ何って言ったのが、それでいろいろ始めたらですね、どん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 、やっぱり皆さんが使い始めてる。だからやっぱり何かきっかけをね作ってあげると、今までの先入観はあのダメですよ、やっぱり将来のためにはね、という感じが私今現実にこう起きてますんで。今お聞きしてて、まあ、伊藤美恵子さん女性視点のその住まいづくりのプロなので、伊藤美恵子さんと牧さんで何かこうコラボしてなんとかハウスとかね提唱していただいたらいいんじゃないですか。そうですね、だからその月50何万のサービス高齢者住宅なのに Wi-Fi 設備が整ってないそのデベロッパー側の方たちが、言葉も悪いんですけど、高齢者を使えないだろうっていうことを決めつけちゃってるので、そうなんです、ね、そうなんです、そこが問題なんです。そうですよね、そうなんです。でやっぱりね、どっかで事例をね一箇所でもいいからなんか作ってみられたらいいと思うんですよ。それでやっぱり見せる、使ってもらう、ね、そうすると皆さん納得するんですよ。これも理屈じゃなくてね。はい。じゃあ、ぜひ、そのシニアの方、シニアの方向け住まい作りを進めていきましょう。近藤さん、作ってください。よろしくお願いします。あの、進行ではちょっとすいません。勝手に別の話しますが、シニアの取説っていうのを作ろうというのが私の前からの計画でね。西野カナさんの何とかの取説ってのあったじゃないですか。まあ、あれ大好きで車運転しながらよく聞いてたんですけど、シニアの取説を作ろうと、あれをパクってね。で、だから多分これ作ったら結構なんかシニアから嫌われそうなんですけど、結構こんなシニアは嫌われるっていっぱいあるじゃないですか。で、私正直ね、マキさんはね、なぜここまで、まあまあ女性に人気があるのかなっていうぐらい、マキさん親衛隊がいるんですよ。ただ学生のぐらいの若い子いないですよ。なんとなくこうね。マキさんから見たら若いだろうなという親衛隊の人がいるじゃないですか。で、また近藤誠さんはさっきご紹介したように、ロバート・デ・ニーロ風にね、見た目を言ってるんじゃなくて、本当にね、5年ぐらい付き合いさせていただいて、誠さん、すごい女性とのね、相性がいいんですよ。誠さん、なぜそれが、だから誠さんもうすぐあれでしょ ?70 歳ぐらいでしょ。そのコツって何なんですか、なんか計算してるんですか。いやいや、とんでもございません。69歳、69歳ですけども、ちょっとだけ私の経歴ちょっと言いますと、私は海外にもう大学にいる時から、交換学生で出たりしてます。それから仕事も、まあ、最初は東レという大きな会社に入ったんですけども、なんか歯車の一つで働くのが自分に向いてないんで、まあ、その後はやっぱり海外との取引とかそういう仕事をずっとやってたので、でこれちょっとさっきの質問になっちゃいますけど、やっぱりに今日本の社会は、まあ、本当は安定じゃないんですけども、もうあんまりその外を見て、外国に行こうとかいうことをしないっていうのは、もう日本の世界
日本全体がそういう雰囲気になってるんで、だからまあその辺はちょっと問題ですけども、で今のご質問に関しては答えるの難しいんですけども、私はあの真摯にそのいろんな、真摯ってジェントルマンじゃなくて真面目に何か困ってる人を助けるということは自分に向いてるんですよ。うん、でそこに、たまたま登場した人が女性の経営者だとか女性が多かったというだけで、それがちょっと今目立っておりまして、うん、そうしたらもうこれからロバート・デ・ニーロでもう行こうやと、行こうやという感じかなと。やっぱりいや、だからステイさんとよく話してますけど、どうは言ってもね、私も言ってもシニアの人で面倒くさい人がいっぱいいて、まあ、腹立つおっさんいっぱいおるんですよね。だから一応立場があるから黙ってますけど、本当にこう、この人と付き合いたくないってシニアの方いるじゃないですか。あれ、なぜあんなことになるんですか。ちょっと考え方が理解できない人が多いんですよ。もう考え方って一言で言っちゃって申し訳ないんですけども、うん、いや、それはあの、すごくいいことは言うんですよ。もう私はもう世界平和に貢献するから、うん、じゃあみんなでやりましょうとかね。うん、だけど、どうやってやるかとか、何も考えてないんですよ。で、うん、まあ、いろいろなことを取り組みたいと。で過去私はこんなにいろんなことをやって成功して、こういう企業でやってきたから、まあ、こう当然自分はねこれも活かせばもういろんなことこれからもね中小企業をお手伝いできればできるわけがないもう断言してますけど、やっぱりそういうねちょっと考え方が、今までのやっぱり、今まで今のシニアの皆さん、私より上の人をちょっと対象にしてますけども、やっぱり自分の成功体験とかそういうものにあまりにもすがってしまってるんで、じゃあ自分はもっともっと日本を良くするためにこうアクティブシニアで、マキさんじゃないけどもアクティブシニアで活躍するためにどうしたらいいかって、あまり行動はしてないんですよ。だからそこに言うだけですか。言うだけ、それ無理だと思います。だからブレインワークスでもっと勉強させないとダメだと思います。勉強、学校、学校ね、あの実はシニアが学ぶ学校とかいうかシニア呼び軍ですよね。40代50代の人が学ぶ学校をオンラインで始める予定なので、50代からやらないと絶対。校長先生は、校長先生は、うちのロバート・デ・ニーロ、近藤誠司さん。そういうことになりそうです。いや、でも50代から始めない限りは、60、65、定年の時から、なんかこう、自分に合う仕事を探そうとか、そういうシニアの団体に入っても、みんなぶら下がってる人ばっかりなんですよ。うん、実は自分もそういうところにちょっと入ってみて、まあ、いろいろ見てみたんですけど、やっぱり今、今度上り下がれるように50ぐらいからはもう次の人生二毛作の準備を始めていかないと、まあ、いや、なんかもうここ今の昔だったらね赤の他人だったんですけど、今身内みたいになってきたのでお兄ちゃんみたいになってますけど、あの身内を褒めるわけじゃないんですけど、まあ私このね波平を書いた時にこんなシーンには嫌われるって勝手に書いてるんですよね。それに対してもちろん責任持ってます。で加藤さんがね、近藤誠司さんのことをこの際の100人に1人で、1000人に1人ですよとか加藤さんがほんまに言うんですよね。加藤さんもう加藤さんがもう多分しゃべれたくてうずうずしてるなんて伝わってくるんですよ。 AI とかあるから。加藤さんいかがですか、もう近藤誠司さんみたいなシニアね、まあまだシニアじゃないんですけど、結局こう血が上がっていったから、少しだけちょっと喋らせてもらいます、ね。もう好きなように、いえいえ加藤さんタイムで差し上げます。ああ、いや、ありがとうございます。まだの、近藤誠司さんに、やっぱり私期待したいのは、まあ、人生の先輩でもありますんで、で、なんていうんですかね、その、シニアの方々にもいろんな種類の方々がいらっしゃるということで、私もそう思います。で、多分これから大きく変わっていくのが、IT の使い方がまず大きく変わると思うんですよね。で、それによってシニアの方々がもっともっとご自分を出せるようになるんじゃないかなっていうふうに私は思ってます。で、まあ、ほんのちょっとだけAI の研究も。そうそう、今日 AI のことをしゃべらないで。いや、してきましたんで、なんとなく分かっ、見えてきてるんですけど、昔、私は子供の時に、カラーテレビが出た時に、やっぱりその使い方とか、どうやんだこれとか、親父とか袋とか、じいさんばあさんたちがなんか やってたのを覚えてるんですね。うん、で、洗濯機が扱えるようになって、で、それでどうやんだとか、風呂のガスのつけ方とか、で、それももう慣れてしまえば別に、どうってことなくてと。で、テレビなんかも自由に、使いこなせてと。
それと全く同じじゃないかなと私は思ってるんですね。うんうん、で、そのうちテレビで大きな画面でネットも見たいときに、見れるし、言葉だけでどんどん操作もできるようになるし、あとツイッターとかフェイスブックもなんか打つのめんどくさいなっていうシニアたくさんいらっしゃると思うので、言葉喋ればそれがこうちゃんとした日本語になって、あるいは英語になって、いろんな人たちとこうできるとか、うん、使い方が多分ね、大きく変わるときは来ると思うんですよね。うん、で、まあ、5G、6G ぐらいが入るときに、多分、そうなるんじゃないかなと、私はそう思ってるんですけど、で、その前に、その前段階で、やっぱりコミュニケーションですよね、シニアたちとの。うん、で、マキさんには本当に大きな期待を私も寄せてる一人なんですけど、いずれそういうふうにこうシニアの力が自然体で発揮できるようになるときに備えて、コミュニケーションの輪はできるだけ広げて、おきたいなというふうに、私はそう思ってます。とともに、若者たち、こういう若者たちとの、いろんな自然の会話ですよね。で、お互いに勉強するという、こういう場もね、含めて、で、その時に、近藤誠司さんにも、大いにご活躍してほしいなと。そこに役割があるわけですね。はい。もう一つだけいいですか。あと1、2分。加藤さんの1分は多分人の人より3倍ぐらい長いですね。いや、2分ほど。例えば、トロイの遺跡。トロイの遺跡は、誰がいつ発見されたか、若い方々ご存知でしょうか。1870年なんですよ。今から150年ほど前に、ドイツ人がギリシャ神話に書いてある、なんとかっていう神様の話をまともに受けて、これは本当に違いないっていうんで、3年間かけて実業家の方ですね、ドイツ人の。一生懸命仕事をする傍ら、遺跡発掘に尽力したんですね、3年間。それでギリシャ神話に書いてあることが本当だったってことが、発見されちゃって、で、世界中がもう震撼したんですよね。で、私、そういうこともやりたいなと思ってまして、で、古代の歴史に、そういう意味で、非常に興味を持ってて、特にね、日本の。さんがやりたいことなんですよ。もう近藤社長と一緒にね。で、日本列島でね、今から3万7千年ほど前、だ世界文明、四大文明でね、当然学校で習ったと思うんですけど、四大文明のはるか大昔ですよ。で、加藤さん、分かりました。私、皆さんにちょっと加藤さんのことをご相談したいんですけど、好奇心が旺盛すぎるんですよ。私も好奇心旺盛ですよ、平均より。でも、私から見ても、この好奇心多すぎるなと思うんですけど、マキさんもそうじゃないですか。お元気な人って結構やっぱり好奇心が強いですね。これは何なんですか、生まれつきなんですか。マキさんもずっと前からそういう方やった。いやいやいや、ね、私ね、実はね、100歳以上まで生きた人の死に様を何人か見とるんですよ。おね、その中には日野原先生105歳もあるし、私のおふくろ自身が101歳から、私の小学校の担任も101歳ですし、うん、共通してることがあるんですよ。もう死ぬ直前までね、世の中の動きに対してね、ものすごく好奇心持つ。もう日経新聞を隅から隅まで読んでるとか、新聞をね。ね、で、新しい外国語は横文字のカタカナ用が出てくるともうすぐ調べて、ほう、でやっぱりね、そういう共通してるものがあって、もう本当にね、死ぬ6ヶ月前までですよ、やってます。うん、これね、幸せな生き方ですよね。そのやっぱり長生きの一つの秘訣は、うん、なんか自分自身がそういう、なんていうのかな、生き方をするという、あ、まあ、もちろん遺伝的要素あるんだろうと思うんですけども、うん、私は遺伝要素よりも、なんですかね、後天的要素の方が、なんか大きいような気がするんですね。加藤さん、常々125歳まで俺生きるでって、もう見つけるんですよ。私はそんな自信がないので勝手にしてくれって言ってるんですけど、加藤さん、きっと今の話からすると、多分125歳いっちゃいますね。いっちゃうんですよ、きっと。加藤さん、困ったのはお住みくれですよね。いや、これで数年ぐらいでポッコリちゃったら申し訳ないんですけど、本当にやりたいことがもうたくさんあってですね、あともう60年もあるなっていうんで、すごい喜びを感じてます。だそれはいつも無茶振りされるんだ、私とお付き合いするの大変なんですよ。私はあと10年ぐらいでいいかなと思ってるんです、仕事はね。で、近藤社長ね、一つ本当に重要なことを皆さんにお伝えしたいんですけど、はい、3万8000年ほど前、
世界の最先端技術を何なんですかそれ、日本列島の人間たちがね使ってたんですよ。これね、やっぱりこういうの学校で教えてもらえないので、こういうなんていうのかな、本当に誇れるようなものを他にもたくさんあるんですよ。そういうものをどんどんシニア発で、シニアがどんどん勉強し直して、でシニア発でいろんな若者たちに伝達していきたいですね。これだけじゃなくてね、もうたくさんあります。でもそう思います。私も全然知らないけど、一生懸命今になって日本のこととか、そういう、ね、人類の歴史とかものすごい興味があって、いやーこれ、ね、YouTube で出されたらどうですか、今の話に。YouTube でどんどん、間違いなく返事扱いされる。加藤さんチャンネルはそのうち立ち上がるんで、まあ、興味があったら見てください。ぜひご覧ください。いや、最初はみんな変人扱いでいいんですよ。マキさんやっぱり変人だったんですか？いやいやいや、そんなことない。自分には変人と思わないけども、うん、ね、やっぱり誰かが物を言い始めないと動かないですよね。そうですね。黙ってたら、よし、情報発信がまずあって、で、謙虚にいろんな人の意見を聞いてくると、そのアイデアがどんどん広がって伸びてくるんじゃないかと。言わないと、永遠にゼロですよ、結果は。ちょっとここから先の進行で責任持てないんですけど、長嶋さん、この人たち、この方々の話聞いてどう思うんですかね。むちゃぶりですね。どう思って。これ日本の縮図とはちょっと違いますよね。私も正直こう日頃お付き合いいただいている方で来ていただいてますけど、やっぱりみんな好奇心ね、なんか、うん、みんな好奇心旺盛で、うんうん、じゃないですか。いや、てかなんかやっぱ元気があるシニアがシニアを勇気づけると思ってて、この前その若宮さんと話した話をおじいちゃんにしたんですよ、うん、若宮さんがもう88歳とかだけど、すげえ元気でこういうことをしてるっていう話をしたら、おじいちゃんが実はしたいことがまだあって、うん、おじいちゃんってひいじいちゃんから町工場を受け継いだんですけど、うん、なんかそのまだやり遂げられてない特許を取った技術をなんとかしたいみたいなことを、実はやりたいことがあったから、うん、俺もこれから頑張るわって言って、これから会社作っちゃおうかなみたいなこと、この話をし始めて、やっぱりシニアを元気にするのは若者でもあるけど、うん、もっと身近な人の方が共感できるんだなっていうのをその時感じて、だから皆さんはめちゃくちゃ最高な存在だと思います。いやー、なんかもうなんか上手だね、あなたはやっぱり人たらしだね。でしょ。正統派の川村さんどうですか？はい、まあベトナムで、いろんなシニアの方と会ったんですが、うん、やっぱり2種類。ベトナム人ってこと？日本人？日本人のシニアの方です、ね。まあ、学生の時と、あとはまあ最近、まあ、コロナでちょっとこっち日本に戻ってきてるんですけども、普段はホーチミンにいるんですが、で、やっぱ2種類いて、で、その、まあ、年を取っても、なんだろう、飲食店事業を始めて頑張りますとか、あとは現地で、なんだろう、町工場を作って、で、次世代のベトナム人に、技術を継承していきたいですっていう風な人がいる一方で、で、ずっと日本の過去の、まあ、今も、日本の過去の栄光に、ずっとこう、すがりついて、過去の体験しか、思い出しか語らない人がいて、やっぱ2種類に分かれていて、どっちの方のがキラキラしていて、楽しい、元気もらえるかといったら、やっぱし前者の、方で、で、今回の冒頭の話に戻ると思うんですけども、未来の記憶っていうことで、やっぱこう、将来に向かって、私はこうしていくんだとかミッションを掲げて、でなんかこう全力で走ろうとしている人はすごく元気いっぱいな人で、一方でずっと過去のことを話し続ける人はやっぱ硬いなって印象を受けまして、やっぱりね、川村さんがいてもらって助かりますよ。これちゃんとこの話がこう収束する感じが。お父さんも多分同世代ですけど、これからまた新しいことをするんですよ、ベトナムで。はい、マキさん、前回お会いしたときに、マキさん、60歳の時からって、ですよね、うん、60歳の時にされたん
60歳の時に何か転機かなんかで、私たちまだこれから60歳なので、うん、もう一花二 花咲かせられるんだろうなって、そういう先輩を見てるともっと挑戦していいんだなっていうことが、ね、なので、建築はもう30年こうやってきたので、次の違うステップをやりたいなって思っております。ぜひぜひ。今まで花を開かせすぎてるんで、ますます大輪の花を、はい、花咲かばあさんになろうかと思ってます。よろしくお願いします。中野さん、花咲かばあさん出てきましたが、どうでしょう。中島さん、花咲かばあさん、いいと思います。いいと思います。まあ、中島さんにもね。いや、まさか僕に振られるとは思ってなかったです。いや、いいと思います。はい、よろしく、エストニアでよろしくお願いします。はい、ぜひ来てください。もう、ありがとうございます。僕が一番案内うまいと思うので、はい。ありがとうございます。はい。山田さん。はい。山田さん、いろいろそのコミュニケーションが苦手な人とかサポートこう、されてるじゃないですか、先ほどね。はい、はい。まあ、それは同じようにね、いろいろ不自由な人って世の中にいっぱいいてはるから、うんうん、そういう観点でいかがですか。シニアの人も元気な人ばっかりじゃないじゃないですか。いや、そうですね、結構ね、どうとも言えないんですけどね、早く死にたいって言ってる人ほど長生きしてたりするケースもありますし、確かに。なんとも、そう、逆もしかりだったりする。大学生の時に30歳で死ぬとか、アホなことずっと。だから、まあ、なんとも言えないんですけど、例えば、この iOS の問題で、僕、まあ、40代代表みたいな形で言わせてもらいますと、40代代表になったんですよ。子育て世代じゃないですか。で、プログラミングの授業、学校で始めますよってなってるんですよね。でも、じゃあ、ちょっと深く、どういうことを教えるんですかって先生たちに聞くと、よくわかりませんみたいな回答だったり、スクラッチをやりますとかいう感じなんですけど、スクラッチをやって何を教えるんですかって言ったら、なんか論理的な思考を教えるんですとか言うんですね。論理的な思考って言うと、結局、料理一緒に作りましょうでもいいじゃないですか。カレーを作りましょう、野菜切ります、何たりします、油引いて、ルー作って、全く一緒なんですよね。いや、それ別にプログラミングじゃなくてもいいですよねみたいな感じで、なんか微妙なんですよ。で、さらにもっと深掘りして、塾みたいに先取りして教えようとすると算数が追いついてないんですよね。だから基本的な算数ができてないのでな感じになるんですよ。なんかまあソフトとかかませればまた違うんでしょうけど、ゼロベースからこの何ですか、対ガーファみたいな感じでゼロベースでプログラミングを組み立てていくっていう知識には及ばないんですよね。ガーファの土俵の上に乗ってのプログラミング活動だったらそれでいいのかもしれないですけど、まあ、そう考えると算数の技術っていうんであればシニアの皆さんから抽出できますよね、子供たちに対して、うん、とかだったり、世代で別に区切らずに、それなもうシニアの方々が持ってるノウハウを提供して、まあ、他のシニアの方々が欲しいノウハウを輸入してくるみたいな、こう別世代間での貿易みたいな、国籍もそうだし年齢もそうだし、もうそういうアイデンティティの貿易っていうのが今後このネットがつながったことによってできるんじゃないかなと思います。いや、もうなんか広げていくと面白いんじゃないかなと思います。うん、いろいろ話すこと多いですけど、今日ぐらい教育者に見えたことないですよ。ありがとうございます。やっぱり世代間を超えて教育ができますよね、このネットを使えばね。それとグローバルにできるから、うん、これは結構大きなツールになると思うんですけど、このままずっとエンドレスでやってもいいんですけど、まあまた2回目3回目ね、このメンバーでやればいいと思いますので、ちょっと構成上そろそろ締めたいと思うんですけど、もうこれはワンパターンで申し訳ございませんが、お一言ずつ。まあ、長くなってもいいですけど、どっかでバチッと終わっちゃうと思いますので、ぜひバランスよくお願いいたします。それでじゃあ加藤さんから先にお願いできますか。最後マキさんでお願いします。私はもうこれで。はい、若い方々とも今日コミュニケーション取れて本当良かったです。うんうん、であとマキさん、近藤先生、いつもながら本当に伊藤さんもですね、コミュニケーション取れて良かったです。でとにかく今やりたいことをどんどん、やりたいとやっていきたいと
やるんだっていう、そういうシニアの方々が一人でも多く増えてもらいたいです。そういう気持ちで今後もシニアの方々とも接していきたいな、うん、あと若い方々には自分が持っているそのノウハウとか、あとは知識、あとは考え方で、これをもう惜しみなく自分なりに伝えていければ嬉しいなと、まあ、こういう機会を通じてですね、そう思っています。その意を一層強くしました。以上です。はい、ありがとうございます。伊藤さん、いかがですか。はい、ありがとうございます。そうですね、これからシニアの方と自分の持ってるツールとか経験とかうまく活かして、まあ、これからのコネクティングリーダーのになれればいいなと思っております。今後ともどうぞよろしくお願いいたします。次の方どうぞ。あ、僕行きます。はい、はい、僕行きます。楽しかったです。僕シニアの人と実はやりたいことが前からあったんで、今度ちょっとマキさんに相談してみようかなと思います。うん、これからもよろしく。それは秘密なんやね。僕のこれ話は長くなるんですよ。なんかいや、それはまた別途いつでも。そうだから今度よろしくお願いします。はい、はい、セイジさん、近藤セイジさんいかがですか。エストニアで会いましょう。私もエストニア行きたいですけども、先ほどちょっと50ぐらいからもうある程度勉強して、人生2毛作、まあ、3毛作の人もいるかも分かりませんけども、準備が必要だと。今世の中で言われているのは、まあ、日本の企業で働いている人のことですけども、50代お荷物ミドルとかお荷物エルダーとか、要は働かない50代ということも実は問題になっているんですよ。うん、というのは大体の、まあ、私がいた企業もそうですけども、みんな青たがりして、一斉に入社して、それでその中で抜け、まあ、落ちていく人もおれば、まあ、トップになれるのは一人しかいませんから、で、そういう中で50代ぐらいになると、もちろん管理職としてうまく部下も使わなきゃいけない、いろんな能力が要求されて、で、そうこうしてるうちに、なんか忙しいまま、役職定年を迎えて、昔の部下が上司になって、なんか知らないけど65になっちゃった。でももう50ぐらいから準備をするための先ほどの学校の提案ですので、もうこれはぜひやっていかないと日本が良くならないんですよ。プラスシニア世代を育て、頑張ってやってもらうための、本当に近藤政府校長でスタートしていきますので、よろしくお願いします。はい、頑張ります。川村さん。今日本当に久しぶりでしたが、はい、ありがとうございます。はい、久しぶりです。ありがとうございました。今日参加させていただいて、思ったことが、メディアって結構その悪い面をこうスポット当てて、でそれで数字を取りやすいので、まあ、外国人技能実習制度もそうですけども、まあ、悪い面しか目に映らないですけども、でも実は接しているといい、いい面といいますか、頑張っている方いらっしゃるっていう。で、若者が海外に行かないっていうふうにメディアのその文字面を読むとそう思ってしまうんですが、今日集まったメンバー全員海外に携わっていますとか、でシニアの方でもその、電車の中での老害行為とか、なんかそのあとは先ほどの、使い物にならない窓際族みたいなことで叩かれるとこがスポットライト当たりますが、マキさんのようにこういうメディアでもっと取り上げられたりとか、あと今後そのこういったオンデマンドのメディアで、ブレインワークスを通じて、世界中にこう発信していくことで、もっともっとそのこんなに活躍しているとか、こんなに頑張っている方々いらっしゃるんだということで、それに勇気をもらって、立ち上がる行動する人々も増えていくんじゃないかなと思いました。ありがとうございました。ありがとうございます。はい、もうスポークスもやってください。もうありがとうございます。はい。山田さん、もう山田さんの無限の可能性を今日感じましたけど。いや、そうですね。もう皆さんとお話できて本当に良かったです。ありがとうございます。加藤さんのお話でちょっとね、ドイツのトロイの遺跡のところを見つけたのがシュリーマンっていう探索家、実業家の方なんですけれども、まあ、そのお話を聞いて、日本にもそういう方いらっしゃったな。江戸時代の伊能忠敬さんですね。50代60代から、まあ、日本の地図を正式に測った方で、まさに今ってもう IoT だったりビッグデータだったり AI だったり
新しいフィールド、ね、技術ができてきて、まさにこのフィールドって大航海時代で全く地図が出来上がってない状態なのかなと思うんですよね。この一時的な1個目のところの GAFAM のところは譲ったとしても、まあ、次のステージに行くにはもうこのシニアのもう元気のあるシニアの皆さん方にこの地図を作っていただきたいなと、この地図を次世代につないでいただければまた日本もまたこうね明るくなっていくのじゃないかなと思っておるところで、40代目線では期待させていただいております。僭越ながらよろしくお願いします。今日はありがとうございました。もう人の話聞いたらいちいち喋りたくなるんですけど、本当に山田さん、もうぜひ総理大臣になってください。日本変えてください。本当にあの未来の、そう、地図がないんですよ日本にはね。で、私も井上忠敬大好きでね、何かをやり始めるのに遅すぎることはないということで、はい、最後影川さんになりますが、いかがですか、こういう場に参加したというか、あの関東地方嫌いだと思いますがそうですね、私が今4年生で、もうつい最近までこう小さな自分の未来でどうしようどうしようって言って悩んでた時期だったので、うん、あのいろんな年代の皆さんが、僕はこういうことがやりたいんだとか、まだまだやりたいからあの長生きしなきゃとか、こう長くて広くて大きい未来について楽しそうに語ってる姿を見て、すごい刺激を受けました、うん、本日は本当にありがとうございました。ありがとうございます。あのしばらくリアルなチャーター機は飛ばないんですけど、バーチャルチャーター機何回も飛ばしますので、ぜひお計画してますから、あのぜひぜひ、もう本当にそれぞれの方のお話も面白くて、私もこうなんか進行役じゃなくて聞くだけで面白いんですけど、まあとはいえ、時間も迫っておりますので、マキさんがもう何分喋っていただいてもいいですよ、後で編集でカットしますのであのマキさん、いやいや、すごいな、次のね、まだ次回もまたこのメンバーでもしたいと思いますし、はい、ぜひよろしくお願いします。マキさん、はい、あの近藤社長どうもありがとうございました。今日はね、なんか私を囲む会というな、あの名称でなんか企画されたんですけども、ちょっとあのうちのスタッフが考えちゃいましたいやいや、なんかあの恥ずかしいなと思って、私を囲んでもですね、皆さんのどれだけのお役に立ってるのか分かりません。ただ私は非常にいい勉強になりましたし、それからあのどなたかおっしゃったアイデンティティの交流、まさにこれ大事にしたいなと思って、世代間の、あの交流ですよね、うん、で我々も若い人から勉強させていただく、うん、っていうのはこの IT をシニアがやろうとすると、やっぱり技術的なことは分からないから、若手のあのパートナーとして若手が一緒になってやってくれることがもう必須条件なんですよね、うん、で今度はあの若手の方は技術は持ってるけども、あの世の中で何が問題かっていう、この問題の方が分かんない、あるいは日本の歴史が分かんないそういうことなんで、もう絶対に交流抜きにしてはですね、うん、あのありえないんですよ。ですからこれをぜひあのこういう新しい、まあ、ズーム使ってでも何でもこういうツールができましたんでね、ぜひ近藤社長にはこれ継続していただきたい。やっぱり一過性じゃなくて、ぜひ、ね、あので継続してことあるごとにこういう、まあ、6人全員同時に集まる必要もないと思います、うんうん、テーマがいろいろありましたからですね、住宅の問題、今日住宅の問題やろうよとか、うんうん、今日は人にあの議論しようとか、なんかこうテーマがあるとですね、すごくまたいろんな人も呼び込めるだろうと思うので、うん、ぜひ、まあ、これあの契機にあのぜひよろしくお願いします。ありがとうございました。今日は山田さんの提言もありましても、 GAFA に続くね日本のプラットフォームを作るというのは私も大賛成ですし、もうできたらネットなんで毎日やっていきたいところでございますが、マキさん、マキさん毎日でもいいですか、マキさんだけ毎日。いやいやいや、今毎日は無理だよ。はい、またこれからもね、よろしくお願いします。皆さんどうもありがとうございました。はい、ありがとうございました。ありがとうございます。皆様、最後に記念撮影をさせていただきたいと思います。はい、一度記念撮影、はい。皆様、とびっきりの笑顔でお願いいたします。はい、それでは参ります。皆さん、とびっきりの笑顔ですよ。いきます。はい、はい、いきます。あ、お待ちください。はい。はい、参ります。はい、はい、行きます、行きます。はい、行きます。はい、チーズ。
つ。まあ、そうよ。OK。はい。はい、バッチリでございます。ありがとうございました。また、リアルの場でも、とっておきのオフラインの飲み会だとかですね、また企画をさせていただきたいと思います。本日は皆様誠にありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。では。ありがとうございました。